ねんねんねん。有馬温泉、あー、有馬温泉は風が強いですね。トゥクダンダン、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 テキテキソウソウ、ソウソウ、ノウソウソウ、テキテキソウソウ、ねえ、ノウソウとさ、一緒にしないでくれ。ここは有馬温泉です。イエーイ、来ました。温泉に来た人が多いね。君は過去に一度来たことがあるとのことですね。あります。ここでセヨギ、セヨか、セヨギが病気になった。覚えてますか？ジェヒョク見てますか？騙して解熱剤、騙して、あの栄養剤、ビタミンも飲ませます。あー、なんかぽいわ、温泉街っぽいわ。温泉街だよ。あー、すごい、温泉街だね。あ、これはいいね。なんかぽいわ、ぽいわ。ねえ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 、早いね、早いね。ここでね、あ、秋になったらね、ボートボート、わー、ねえ、嘘でしょ。あ、嘘だよ。騙されないね。だってこんなさ、細いところやんないでしょ。やないか。騙されないね。騙されない。あ、これだ。この炭酸せんべいってね。あ、ほら、賞味期限5秒。わかんない。炭酸せんべい食べたことあるの？ないの。ないよ。炭酸せんべいって何ですか？へえ。なんで5秒ですか？あの、焼きたての5秒間だけ、もっちりしてて、元こんなパリパリなんですよ。はい。5秒間だけ柔らかい。ふわふわ。へえ。どうですか？ねえ、1枚100円、2枚。あ、持ってる。2枚100円。見たの？インスタで。見たんだ。写真撮影の一口食べてたんです。ああ、そうだね。あ。2枚で100円。お願いします。はい、一口だけでいいんで食べてみてください。はい、どんどん二口目から食感が変わっていきます。ただ熱いですよ、すごい熱いです。熱い、やばい。どう、炭酸、あ、もう変わった、もう変わったね。パリパリの音になった。ありがとうございます。うん、パリパリになった。あ、うん、ねえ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 、うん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 、うまい。パリパリになった。パリパリだ。一瞬じゃ入らなかった。うん、甘い。甘？甘い甘い。ね。うん。うん。うん、サクサク。うん、サクサク。普段並ぶって。並ぶね。並ぶんだ。でもこっちは休日なんで、ゆっくりインタビューまで。あれ、インタビューした。ね、最初はね、ここ。噛んでちぎれないぐらい。うん。
ね、トムタチョウ、トムタチョウじゃない一気になんか硬くなってパリッとになった、うん、もうちょっとでもやったらパリッとね、うん、面白い、うん、あ、けます、けます、ちょっとありシータシータシータオッケーね、もう一回出してください。美味しかった。ペロリマジ。ペロリ。これもあった。そう。なんかみんな降りて。何ここ。バス。大阪。あ、バス？バス停なんだ。いきなり降りたと思ったら、まあ、有馬温泉行きね。なんか有馬温泉は炭酸泉なんだ。めっちゃでかっ修行の実です。ここら辺はどこですか。ここで終わり。えあっちなのかな。あっち行ってみよう。金粉、金粉、うん、食べたね、うちら名古屋で。うわ、金粉モンブランだって、すげえ。測ってるよ、これ。あげるね。ここにつけたの。うん。動画面白い。あ、これが金の湯？あ、金の湯だ、これが。金の湯もある。ねえ、見た見た。金の方がね、100円高かった。え、金の方が100円高いの？ゲルでね。今日は出てないのか。ああ飲めません。いや飲めなくないです。金の湯、銀の湯、妹坂、うん、あ、そう。こちらどこから来た。ここ有馬温泉や。こっちからここから来たね。うん。ロープウェイ。ロープウェイ。結構円。あ、結構円あった。受ける受ける。結構円とは何ですか。結構円とはソンが面接受けた。就活した時に。就活した時に。ね、最終面接。最終面接はキャッチャー。蹴った。もしかしたら。もしかしたら月光園の男になるとこだったかもしれません。月光園の未来もあったかもね。あ、これ太鼓の湯、これもあの有名だった。そっち行ってみる。これでも2000円ぐらいするとか3000円とか。本当金と銀が一番安い、600円とかさ。そうなんだ。じゃんね。すごいですね。あとはね、日帰りでもね、1500円とか3700円とか。うん、日帰りで、うん、書いてあったよ。うん、書いてあった。わお、わお、ジャパニーズピーポー。一周ぐるっと見てみた、うん、あ、ただの足湯が、いっそじゃん。金の湯は、うん、金の湯の足湯ね、そうだね、うん。モデリングしてみたら綺麗に書いてあった。あ、そうなんだ。これが金だ。なるほどね。まんじゅう。
ニャーまんじゅうですか。ニャーニャーとは違うね。ニャーニャー温泉ま娘のまんじゅうね。ほんのニャーニャー。やばニャーニャーになったり真珠になったり大変だ。真珠って言ったらあんたうまい ね優しいとか言う優しいあなた優しい。褒められた。いいね。うん。温泉街っぽい。一休。ほら見て君。どこ？イカ玉、豚玉880円だよ。お好み焼き？うん。コロッケ屋さん？ありがとう。うわコロッケ170円だってね。こいつこいつ、あ、明石焼き、明石卵焼きって書いてある。ねえねえゆき、明石焼きさすごい並ぶって書いてあったとこ食べてみたいな。あの今じゃなくていいけど、あ、これかも。ほら覚えてない、覚えてないね。肉汁餃子だって。君見てプレミアム生キャラメルだって。アイス。甘酒書いてある。すごい。これもなんか見たな、チーズケーキ。そう、ね、これ。チーズケーキだって。有馬温泉チーズケーキ。六甲ミルクのソフトクリームも見たな。炭酸坂。なんで？どう炭酸ってどういう意味なの？あなたにとって。意味わかんないんだけど。炭酸じゃんこれが。なんで？何が？炭酸。シュワシュワ。ね。炭酸。
アジサイ入れた。今日もアジサイ。すごい綺麗。かわいい。ね、かわいい。花のこれ花びらがでかい。ね。見てすごい薄い味。薄い味じゃない。食べたね。美味しいね。薄い色だ。ね。綺麗。ここ？ここ。本当？本当だ。本当っぽい。本当っぽい。待ってよ。暑いね。あっちゃ。あっちゃ。書いてみよう。あ、神社みたいになってんじゃん。ね。すごい。真っ赤だ。うわ。え、飲めるってこと？あ、ここ？暑くないの？状態。うわ、虫。虫。アリ？アリだ。怖いね。アリが怖いだけだよ。クモもいる。どこ？アリか。あ、なにこれ。そうなの、そうなの、そうそうそう。やめとこうか。飲まない。飲みません。炭酸せんべいの名前の由来ともなっていますだって。だけど飲みません。松ぼっくり来ました。どれ？ねえ、戻してあげました。あ、いいよいいよ。コンクリートの上では何もできないでしょ。なんかやんのかよ。歯はミッキーマウス。歯はミッキーマウス。ミッキーに似てるって。歯は鼻はラッキーマウス。どこ？その中にどこにあるってこと？五六月見して。この子じゃん。歯がミッキーマウス。あー！ね。ミッキーっていうかさ、チンコじゃない？ん？とは言えないんで、ミッキーマウス。ちょっとディズニーとの著作権がちょっとどうなるか分かりませんけど。だってさ、ミッキーとは言えないじゃん。パンパパンパンパパンパンパパンパパンパンパパンパンパパン。子供がいる。やめよう。ベイビー言います。これなんだ。なんで ミッキー知らないの、神戸の人。ちょっと遠すぎて。多分ね、ここ温泉だからね、ミッキーももう熱くてね、伸びちゃった伸びちゃった。おかしいよね。温泉に入ったミッキーは伸びて長いじゃないの。行こう。取れなかったね。チンコマウスを見た。チンコマウス。チンコマウス。チンコは。はは。いいとこにあるね。うん、上の方にあったね。ラジウム線だって。ここは700円。待って、もう一回言って。平日550円。やりー。僕たち。やお。平日。
暑いとね。あの食べたい。これが。これが明石焼きですか。せーだって。うわ。そうです、そうやばい。めちゃか、めちゃ熱くないの。明石焼きって言ってもタコ入ってるよ。なんで明石焼きがタコ入ってないって誰が言ったの。入ってるの。なんで誰が言ったの。めっちゃ頼んだ。一気に頼みすぎたか。やば。ジャストインタイムでやってるから。でもね、そうだね、わかんなかったね。お腹空いてたし、ね、お腹空いてたしっていうかさ、ジャストインタイムでやったらさ、頼むかもって言って頼まない詐欺があるかもしれない。そっか、それは危ない悪い。いや、思ってないぞ。あ、ピンタイプ思い出すね。そうだね、ピンタイプ、ピンタイプ。台湾で2ヶ月住んだ。これは美味しい。あ、そう。おいしい、おいしい。台湾かぶれも納得のいっぺん。ベトナムのショーを思い出すわ。ピョンピョン、ね、卵の卵なのかね、みたいにも見えるしね。トイレって言うけどね、すごいいいトイレだよ。君も行きたくなった。あー、行ってみたい、すごいよ。まずね、ドアをねタッチ触れて開いて、自動ドアで、あんな大きいとこだけど2個しかなくて部屋みたいになってんの、すごい。これは何の岩ですか。旅はね、最後がいいと全てがいいって言うけど、本当に最後がトイレ綺麗でいいです。いける。あと美味しいものをいっぱい食べたのでいいです。昨日はお好み焼き1枚で終わられたんで、今日はいっぱい頼みました。いいです。じゃあねー。はい、来た。え、すごいでしょ。なんかすごいね。何、おもてなしトイレ、本当にそうだよね。日本が大好きになるね、高級感が。温泉の匂いがする。え、なんかそういう風に感じた。あ、そう、温泉っぽいな。あ、なんかだから旅館の中みたいなね。面白いのがあった。何、なんか撮ってるし。何、一歩前っていうのがある。うん、何これ。二人が重ね合ってるみたいな。そうだよ、一人前。うん、おい近いぞ。何やってんのそれ。あ、分かった、影だ。そう、残りが、うん、でも孫が見えたのは、あーね、二人だ。そうだよ、最初もユキそう見た。一人前みたいな。うんね、見えたね。に見えた。